おはようございます。ティアと申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていこうと思います。6月から新しい職場になって、研修が3日あるわけですね。その後ですね、もうなんか仕事の話はあったんですけど、未だにその書類選考が進んでないとこあって、ちょっとだけ不安があります実はこれもし仮に仕事なんか、仕事場が見つからなかったよってなったら、日報を毎日書くことになるんです。いやー、不安ですよ。仕事そのものがどうなのかも不安だし、仕事入っても不安。1ヶ月のね、ニート期はね、人を堕落させます。でも僕、後悔はしてません。今回はですね、EX 界です。時々名勝負があるこの EX 界。前回はね、酒に溺れた EX 界。はい、やめてほしいですけど、はい。今回の題材が一つありまして、以前、とあるチャンネルの方で実況にお呼ばれしまして、そこの大会面白かったなーって。で、これここからは僕の生放送でよく言ってる話になるんですけど、僕もオフの大会をしたいなーと考えてるんですよ。で、そのルールがですね、アンダー20。ね、こちらが何だかっていうと、僕がコミュニティで貼ってあるような表あるんですよ。まあ、スマブラみたいに言うキャラランク表ですね。はい。一人よがりなキャラランク表になるんですけど、まあ、僕が大会主催するとしたら主催者は僕なんでね、そういった点数とか、そういうのも僕に従うわけですよね。はい。それが強みですよね。大会主催者の強みはそこなんですけど、はい。その横に、バーサスコストってあるのご存知ですかね。あの表を見ていただくと、バーサスコストってのがあって、そのモンスターがね、おのおのが何点を持つかっていうのがあるんですけど、今回はですね、そのアンダー20。まあ、要するに僕がやりたいっていうオフ会でやりたいと思ってるこのアンダー20ルールに沿ってちょっとね、対人、まあ、一人ぐらいなんですけど、対人モードでちょっと遊んでいきたいと思います。はい。このような感じでチーム構成がね、組むことになります。チーム構成のルールとしましては、じゃあね、軽く編集でポンと文字を出そうと思うんですけど、こちらのルールに沿って作っていただくって形になってます。まあ、現在、まだね、オフ会するわけじゃないですしね。もしかしたらルール書いてあるかもしれないですけど、現状ではね、このようなルールに沿って、作っていきたいと思っております。まあ、というわけでね、モンスターマスターのチームがまず、今回ね、3番勝負?勝ち抜きの3番勝負。3つのチームと3つのチーム作ってありますんで、まあ、その勝ち抜きですよね。1P2P とも3つチームを作りましたんで、このルールに沿って、多分作りましたんで、どっちが勝つかっていう勝ち抜きなんでね、最長が5回試合になりますかね。もう最短だったら3回できない3立ての可能性があるんですけど、ちょっと怖いですね、これ。まあ3つチーム作ったんで、まあね、どうやってチーム作ればいいんだろうっていう方の参考になればいいかなと思っております。それでは参りましょう。さあ、アルミナージー、スライムナイト、スカルダイヤー、草原森チームでございます。よろしくお願いいたします。いやー、打撃耐性みんなないけど、ちょっとね、回避率に期待しないとダメだね、こいつらは。ね、このルールのね、特殊なこととしまして、主人公はやっぱり強すぎるわけなんですよ。どの職業でも10点っていうね、最高差分なんで、もうバトマスリッチっていうのはもうまずできないです。というわけでね、主人公いた場合はね、どうしても下のコストで組んでいただくことになりますが、アトラスとミイラ男の登場です。このチームはね、どこから見た気がしますね。僕はどこから見たような気がする。でも、強いと思うよ。これ多分。さあ、まずは 1P、2P ともね、先陣、もう先鋒ですよね。はい。先方副将大将ということで、先方同士の戦いになりますが、よろしくお願いします。どんな感じになるんだろうね。一応自分もね、頑張って20点以下で、ね、チームを 6つ組んだ形になるんだけど、意外とね、まあ、周りからしたらちょっとね、いや、やりづらいわってなるかもしれないけど、僕は楽しい。なんかね、やっぱね、チームの固定概念ってやっぱできちゃうんすよ。まずこいつ入れたいなって、まずリッチ強いから入れたいな、みたいな。そういうのがなくなるから、もう限られたコストで組むのが、うえっぺ強この勇者がやばいなぁ。火力がもうさ、すべての回避、回避しねえ。ピエール頑張れ、ジャンプ切りーよいしょー。いやー、火力の殴りか来ました、大破壊の刺激。ハーゴの死にから、柱調達、いざ、再現ほう、振りかぶって、ホームラン、おっしゃー、外した、この外れはでかいよ。来ました、呪いの言霊。これね、呪いの追加効果が全体攻撃なんですよね。さあ、いけ、シューうわ、結構威力出んな。え、強っ。結構威力あって呪いあんのか。ね、デュアハンの嘆きの歌とかもさ、なんだかんだら同じような効果が出てさ、え、こんな威力あるんだね。
シャルズ蹴り。よっしゃ、ナイス。ここで回心出していく。HP がね、向こう3000ぐらいあるんで、アトラスをガンガン狙うってことになります。基本的には。まあ、基本的にアトラスに行くでしょう。いやー、強っ。こんな行くの？こんな行くんだ。さあ、まあ、今回はね、どうしても SP とかの関係上、一人将棋なんでね、もう手の内が分かっちゃうっていうのが高いからちょっと怖いですね。というわけで、はい、来ました。誘惑の鳥。はい。はい、やっぱり使いました。やっぱり。これナンバーワンです。はい、せーの。はい、おほほ、アトラスの自覚がすごい。アマかける止めたのでかくない？アマかけるを止めたのでかいな。いやー、ここのスライムライト痛いね。これでかいな。アマかける止めたのはだいぶでかい。さあ、このミトレでね、2体が止まって、アトラスが怖い。大破壊の時がまだ残ってます。いや、どうなんだ、この柱の一撃。威力高いし、バチレーダーがあるのがね、怖いですね。さあ、振りかぶって、ホームラン、アイホーパー、強よ。でも飛ばなかったね。さあ、デインで。このターン SP 選べないから。SP のせいで選べないからね。はい、デイン、よいしょ、アイチョン。うわー、雷がやばい。足まで行った。これ、物理的この風を止めるとね、一気に戦況が変わるかも。どうだ、これどうだ。あー、転ばせる。ここ転ばせるのでかい。もう本当に互角ですよ。かなり HP はね、並びました。いやー、どうなんだ。でもね、主人公が早いからな。来ました、ラーの鏡。これが効けばスライムナイトとスカルライダーは釘付け状態でしょう。ラルミナージ見せてたな。これで多分ね、スライムナイトとスカルライダーはほとんど当たんないんじゃないかな。怪人判定になるか。でもこれはガード、絶対来た。ガード来た。やっぱりメタキンの盾がここへ輝いていく。いい勝負、いい勝負。普通に先方同士熱い勝負を繰り広げております。デイン、こうなると主人公たちに先制できるかどうかがすごい重要になってくるね。次のターンに走った方が勝利じゃない。ここ当てよう。おお、外れた。ここ当てようって言ったやないか、お前。当てよう言うたやないか、お前。来ました、アマかける竜の剣に。よいしょ。おー、強い。これワンチャンこのターンで終わるね。このターンで次アトラスが決めてしまうかもしんないね。あ、負けて、おっと、ここでピロリ入っていく。草原森チームのね、回避率をここで生かしていく。さあ、アトラス、やってくれるか。粉砕の一撃、爆裂。おー、でも当たったね。強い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 。いや、どうだ、全然わかんない。全然わかんない。主人公がアマかける。で、一発でも当たったら勝ちだね。ピエールが、おっと、それはまずい、それはまずい、それはまずい。そっち行っちゃダメダメさ。でも悪かんない、スカルライダーも素早さが速いから逆転する可能性が大いにあります。519麻痺させていく。ここでさあ、どうだ、スカルライダーが走るか。お、ここで決めてしまうのか。やはり天翔は強かったのか。やはり主人公10点で間違いはなかったのか。渾身の回避。渾身の回避を見せていく。あ、さあ、甘かける竜の剣にもう一回。回避もここまでだったか。B チームが先ほどモンスターマスターチームが負けてしまったことによりですね、次なるチームは、こちらの武闘家チームと先ほどの、チーム、ミイラ男とアトラス勇者のチームと戦うことになります。なんでここ副将、ここで負けてしまうとね、一気に3立てルートまであるんでちょっと怖いんですけどね。ここは勝ってくれよ、武闘家チーム。ここで B チーム負けてしまうともう後がないんでね、ちょっと勝っていただきたいところではありますが、いや、でも今回武闘家チームね、主人公E同士ですね。なんでコストがね、低いモンスター同士で構成された主人公チームといったところでしょうかね。もちろんコスト高いモンスターも入れることはできるんですけど、そうするともう一体がかなり悲惨なことになってしまうんで、かなり悲惨なことになるんですよ。ということでね、まあ、中堅ぐらいのモンスターで組んでいるって感じになりますかね。さあ、バトマスと武闘家の素早さ対決が結構見物といったところで、さあ、十字剣当たっていく。よいしょー、314。さあ、格闘パンサー、新速蹴り。いけ、キック炸裂、新速修正の、あいしょ。アトラスに行くから、ダメージは通るね。思いのほか。さあ、ただこちらの打点は、アーマーかける竜の剣技。格闘パンサー、きついな、格闘
さん、会心か。会心判定だったら武闘家避けられないからね。できれば武闘家判定で避けるしかないんだけど、あーまあ当たるわ。まあ当たること当たること。勇者はね、結構いろんなところ狙っちゃうから、武闘家に行かないかもしれないね。さあ、柱取り出して、格闘技さん、行け、ホームラン外れた。さあ、来ました。ここでドロップキック行け、ドロップキック、よいしょ。打撃は通るね、やっぱり。さあ、呪いことなま、この打点が意外と強い。全体の呪いはやべえな。てか、シャドウサタン泣くぞ、お前。シュートシュートええ、まさか。うわー、これはひどいな。これひどいな。これひどいね。サイレスも格闘パンサーもその呪いに弱い方だからな。いやー、厳しいね。これちょっと待って、武闘家頑張って、ちょっとね。え、3戦全部負けんの。いや、こっちも効果抜群取ってる。ってことは、よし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 、ね、よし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 、いい勝負してる。まだでも捨てちゃいけないね、これ。この一旦でかいな。サイレスが、あー、会心が出すぎだって。会心出すぎじゃない、ちょっと。マジ武闘家に行かない。武闘家に全然行かない。武闘家が一番避けてほしいんだけど、全然武闘家に行かないから、避けることもあんまりできないんだよね。避けれるんだけどね、まあ一応。いやー、きついねー、これ。HP の差がだいぶ、だいぶ埋まってる。だいぶやばいな、HP の差。なんだったら次のターンね、2P チームはもう僕ダメージつける気しかないですから。さあ、SP 偶発で行きましょう。こうなった以上やることは一つ。相手を止めるということで。さあ、バフバフ。せーの。よいしょよいしょよいしょ、よくいい。アマかけるを止めるのはでけえよ。アトラス毎回止まってんな。いや、毎回じゃねえ。毎回止まってる主人公だ。先優しい !300 のコールだ。きつー。このターンでミイラ男の攻撃で死ぬことはねえだろうけど、できればこのターンで逆転をしたい。おし、まあ、メタルキングの盾持ってるから、普通の通常あたりか。さあ、まだ分からない。いや、武道家チームちょっと強みが出せてないよ。強み出そう。ちょっと回避もできてないし、まあ、会心はな、メタルキングあたりが吸うよな。さあ、ドロップキック、よいしょ。いやー、厳しいね。次のターンに1100削れるかって話ですね。ファンデーションホールドです。単体に止めるやつでも効かない。避けられた。ひょいって言った。さあ、でもまあ有利っちゃ有利よ、向こうの方が明らかに。待って、このチーム、相手のチーム強いんじゃないか、結構じゃないか。ちょっと待って、これは結構じゃないか、相手のチーム。ちょっと結構お手前じゃないか。でも武闘家チーム先制して会心バンバン出すっていう逆転ルートもあります。まだ、え、ちょっと逆転して、てか、え、このままじゃ3立てで終わっちゃう。3立てで終わるのでやめて。よいしょ、わかんない、まだいける、まだいける、まだいける。ちょっと待てって。いや、2回受ける。武闘家やったら受けれるって。武闘家避けろ。いやー、なんで避けないの。武闘家避けねえ。終わり終わり終わりだよ。避けろ避けろ避けろ、頑張れ頑張れ。もうくっそくっそ、何一つ避けない、どういうこと。いや、最後になっちまった。最後になっちまった。大将やってくれるか、やってくれるか。ちょうど20点、ちょうど20点のこのパーティーやってくれるか。やってくれ、やばいって、終わっちゃう。なんとかしてくれ、しおちゃん。ついに大将ですね。いささか早い気がするんですけど、いささか早すぎる気がするんですけど、もう大将です。はい、来ました。いつぞやの動画で見たね、しおちゃんのチーム、実は最新の点数と合わせた結果、驚くべきことがありました。20点ちょうどだったっていう、もはや運命でしょこれ。もう運命運命、これはもうイルミナティ。さあ、やってもらいましょう。頼む、しおちゃんパーティーならやってくれろ、なんかできるだろう。さあ、1P チーム追い込まれました。大将、いやー、どうすんだ。意外と敵がそんな強いぞ。で、呪いはちょっとなんか嫌な予感がする。シールドコースあたりが嫌な予感もするから、そういうとこがちょっと重要になってくるかもな。さあ、行きましょう。ピチンは森レンタルのね、ミニモンチーム。勇気のね、逃げ切りがすごく早いチームなんで、どうなんだろうね。
勇気をため切って、とどめ打ち切り、うまいことを耐え切って、勝つこともできるかもしれない。ということで、一品チーム、光の玉塩です。一ターン目から光の玉塩をしてね、二ターン目のつばざれで一気に試合を有利にします。雨かけるが一番脅威なんですよ、結局ね。結局、雨かけるが一番脅威なんであれば、ね、その雨かけるを止めるという意味でも、つばせり合いは、大いにありという手段ですね。あー、王者の視点でね、止まってほしかったね、ここ。これがやばいんですよ、結局。あー、よっしゃ一つ目ピールが受けた一つ目ピールが一番やばいね。勇者が適当なことを生かしてシールド構造とかに行けばいいんだけど。いやー、ちょっと賢いね、君。ちょっと君、賢すぎないかい？ビビリギになっちゃった。もし、ビビリギになっちゃった。ホイミが良かったね、ここね。ケアできるホイミの方が良かったかもね。勇気の逃げ切りを狙いたい。さあ、大破壊。意外とこのチーム、アトラスがデコイのくせに耐久力あんな。3000っていう雑な HP は結構、やばいよ、ちょっと待って、うわぁ結構食らうな。あ、でも、なんとか飛ばなかった、飛ばなかった。不思議な帽子です、言います。パンチが出ます、パンチパンチ。いくぜ、シュート、パンチ、カス、カス。カスだ。呪いの言霊、言霊が。シュート強くないか、こいつ。ガード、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 でもガード、ガード、でもガード、ガード。でもガードした。さあ、まだね、意外と耐えれるかもしれないね。つばぜり合いいきます。こうなると2P、ね、1P チームかなりね、つばぜり合いでは有利ですよ。ちょっと待ってなんか B にもこう振っても反応しないんだよね。うわなんかね、振っても反応し、てか、これ絶対勝てるんだよな。光の玉生かしていくスタイルですよ。ただ 2P チームはもうね、こっからね、まだいけますからね。呪いとかで止めたり、あーあー、そういうことする、わかんない、でも止めれるかも。誰に行く、あーあ、ガードガードかい勇者たちが仕事してる。ここは勇気の逃げ切りがね、十分あり得るラインになってきます。一品チームは削れるよ、まだ2000程度まで攻撃スピードもある。メラミー、あー、メラミ強っ。いやー、どうなんだ、粉砕の撃好きだね、君。よいしょー、ピトスレピラが今回ね、自覚がだいぶあるね。だいぶ自覚あるよ。大将、ここでね、意地を見せてほしい、大将の。大将パーティーの意地を見せてほしい。このまま三立てなんてやだよ。俺逆に俺やだもん。八百長みたいになってるけどやだよ。いやひどい、ここでホイミを封じられたか。ホイミ封じられたか。雨かけていくかーんで。誰？主人公、なんだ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 なんとかなんとか。主人公なんとかなんとか。いやー、雨かけるがやばすぎですよ。よっしゃ、ここピロリ入っていく。でかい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 。ピロリ入ったよ。呪いの言霊も、まあ仮にここで呪いで止まっても、どうせまだ、まあ、見とれて動けないんでね。さあ。呪いの小玉がね、意外とね、強いんで。まあ、ピロリが入っているよ、どこかに。主人公は止まってない。オッケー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 。オッケーオッケーって言ってんじゃん、もう。いや、もう俺もさすがに一品勝ってほしいもん。一品勝って、そろそろ。よいしょ、いいいいいい。次のターンを耐えれば、勝てるね。次のターンにかかってるね。見とれて動けない。ここでね、勇気がたまんなかったのは。いいっちゃいいのか。はい、爆裂それ一つ目ピールは全然当たってねえんだけど。このターン一番大事です。1195のラインを削れるかどうかかな。攻撃が一応当たんなければ勇気たまんないかもしれない。ただ 1P チームは、さあ、雨かける、おーし、ジルコゾー、いいデコイをした、いいデコイをここでした。アトラスが先に大破壊で飛ばすとか、呪いの言霊で当たっちゃうとかで、全然わかんない。勇気溜まるかどうかわかんないね。さあ、王者2戦、ここはね、当てるのが大事ですね。ここ当てると大事。はい。まだ入る、いいよ、勇気溜まるか。いや、メラミ溜ま、メラミはもう絶対当たるから、溜まるね。ホイミがね、先に、シールド小僧のホイミが動けば、おお、これは安倍か、これは安倍かもしんない。呪いの言霊大破壊で全員が動けない状態にならなければ大丈夫。どうだろう、どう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 。
いや、わかんないな、ね、わかんない。いや、頑張ってるよ、こいつら。マジで DLC 軍団頑張ってる。はい。シュート相手のボールシュート強いんだけど、これ。あ、でも大丈夫、大丈夫。あ、これはさすがに、これはさすがにいったわ。シオちゃんのチームが何とかしてくれた。いや、大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫、大丈夫。よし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 。よし。シオちゃんやったぞ、お前。空から隕石が、親方、空から隕石がドーン、やった一品チーム残った残った残った。よしよしよし、1枚繋がった。首丸1枚繋がった。さあ、初めてね、1品をく、ね、1品が2品にね、下しましたよ。黒星を。いや、こっからまで2品はね、副将がいますからね。はい、再びね、来ました。バトマスで今度は来ました。4連撃。そして音はプリーズニャンニャンニャン、ダークランサーでございます。また中堅モンスターが出てきた始まりましたよこのままね、1P チームがね防衛しきるのか、それとも 2P チームがこれ崩すのか、いやどうなんだろうね。 HP はもう全くもって互角なのか。へえ。ただどっちも状態異常のあるチームではあるから、それがどう動くからね。 1P チームは今ちなみにもう使いました。先ほどと全く同じことしましたよ、僕は。この戦法が強い、普通に。ただ、もちろんこのチームってこれだけじゃなく、一つ目ピエロの女神打点が効きやすい相手もいれば、削り切りもまあ、狙えなくはないっていうレベルなんで、どうなんだろうね。まずここで、ホイミ、早い早いんだよ、お前。何してるんだ。いやー、過剰だな、そのホイミは。気にくそうで怖いよ。そうだよ、このバトマスがいるんだもん。それより先に動いちゃうのはもったいないね。これはね、一つ目ピエロだね。うわー、一つ目ピエロが、バトルマスターは、判断力が高い。で、一つ目ピエロをほとんど狙います。そうじゃなかった場合は、会心みたいなもんですよ、ほとんど。いや、これきついなー。四連撃打点がきつすぎるなー。雨雲の、はい、槍を投げつけるー。おー、いいね。一つ目ピエロがやっぱデコイだなー。来ました、アイススケアと。はい、これはね、なかなか見ない。あら、あら、綺麗。あ、でも、よかった。止まんなかったね。アイススケートは止まる可能性があるからね。どうなんだろう。王者の戦、当たった。いいね。おー、ナイス！ここの会心でかい。一気に勇気が溜まるよ、これ。さあ。で、プリーズニャンニャンニャンをね、メラミでね、打点取れる。いいね。いい。すごいいい状態、今。どうなんだ？まだまだでもわからないよ。勇気が、だいぶ差あるね。やっぱ森で光の玉やべえよ。さっきの通行も、会心もう結構な、ものになってる。さあ、もうこう、はい、よいしょ。あー、きつい。4連撃。てか、甘かけるだろ、4連撃だろ。お前、それしかおらん。ちょっと待って、2ピチームずるいんだけど、2回攻撃ばっかりじゃない。おっしゃ。試行回数が多ければ避けることもありますよね。オッケー、オッケー、オッケー。1つ目目避けてくれ。さあ、行ってこい、メラミン。よいしょ。いいねー。いい打点、いい打点、いいとこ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 。アイススケート、これ怖い。物理的行動不能やばい。もうそれが、バトマスの怖いところですよ。プリーズニャンの怖いところはこれですよ。おー、でも避けたね。いい感じに避けてる。これも怖いね。雷打点。はい。急発進、しそ、雷ぞき。よいしょ。おー、すげえ。ちょっと待って、これあるぞ。これあるな。だいぶあるぞ。ちょっとだいぶあるんじゃねえか、これ。もしかして。ただ、勇気の差は意外とあんまり埋まってねえな。さあ、王者の一戦が当たった！よく当たったね。よいしょー！いいねー！これはあまり効いていないけど。効いてないけども。さあ、うまくいけば、一匹は次のターンで勇気が溜まるかもしれないっていう状態ですね。ただ、ここで来ました。スペシャルカード。削り切るね、いざ、グランドネビュラ。よいしょうわー、うわ、600？ でも意外と大丈夫だな。まあでもわかんない。このターン、うわ、4連撃引くの？ワンチャンこのターンで、やばいな。うわ、きつっ。いやー、一つ目ピーロがどうしても打撃に、ちょっと弱めなんだよな。このパーティーの、ね、唯一の穴だよね。いやー、519、デッドラインが近いな。このターン、
ホイミしてないんですよ、一匹チーム。その、勇気の関係で。あー、そっち行く？ビビリギリ。おそらく、このターンにね、勇気溜め切れるんですよ。避けられなければね。あ、微妙なとこだな。勇気溜まるか、これ。ホイミ2回してるもんな。あ、マグモ。うわ、ガード！ガード来た！王者の一戦で勇気が溜まるか微妙なラインだな、これ。プリズン！あ、めちゃくちゃ、よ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 、ば！それじゃたまんない！にゃけちゃう、ゆが！あ、みやけちゃん、みやけちゃん、ダメダメ、みやけちゃん、みやけちゃん、やっちゃった。このまま決着なるのか。ああ、まだだ、まだあるよ。バトマスでも早いぞ。逆転する可能性はあるが、ないな。お、あ、あ、しおちゃん、あん、しおちゃん、あん、しおちゃんじゃねえんだよ。プリズニャンに負けた。いやー、惜しかったなー。ワンチャンあったのになー。ホイミ早すぎたって言ったメロン。ほら、ホイミだったよ、やっぱり。つばずれしなくても普通に削り切られちゃったなー。いやー、でもこれ楽しいな。またチーム組んでやろう。